こんにちは。コンプレッサーご紹介です。 HCP の800ってやつです。よいしょ。ここが、ドレンです。全く通常通り使用できます。これ剣集め、持ち上げて回せます。これスイッチ、ドレンのバルブ。少しこの辺汚れがあるかなと。掃除していませんので少しほこりなどあるかもしれません。こういうシールも貼ってあります。このままにしておきます。すごい綺麗なものですのでぜひお願いします。この辺傷ありますね。よいしょ。コードも後ろにこう巻けますので持つところも綺麗です。はい、まだまだ使えます。よろしくお願いします。